それでは今回は酸とアルカリについてやっていきましょう。はい、ね、小学校の時からやっぱ酸とかアルカリとかね、よく実験で使うかなと思います。そうですね、はい、その正体をね、やっぱ中学校になったら正体が何なのかね、知りたくなると思いますので、はい、実験で確かめていきましょう。はい、ではですね、こちらにですね、塩酸、はい、水、水酸化ナトリウム水溶液、はいはい、この3種類の溶液を用意しました。はいはい、でいろいろ、ね、性質を調べていきたいので、それを、ね、3セット用意しましたね。はいはい、酸とかアルカリを、ね、調べる溶液っていうのはいろんなものありますけど、はい、今回は BTB 溶液、はいはい、そして、ね、フェノールフタレイン、はい、これを使って見ていきましょう。はい、お願いします。はい、じゃあちょっとこの3種類のところに BTB 溶液1滴、はい、加えてください。はい、さあ、まず何からいきますか。じゃあ水からいきますね。真ん中いきます。はい。はい、でこれでちょっと混ぜると、はい、ちょっと薄いかな。もう一滴くらいいきましょうか。はい、綺麗な色だな。お、はい。ですね、はい。はい。水に入れるとちょっと薄い緑色になりましたね。はい。はい、水酸化ナトリウムいきますか。はい、水酸化ナトリウムに BTB 溶液を入れると、はい、はい、青色になりました。そうですね、鮮やかな青です ね、 ね、今更ですけどメガネしますか。確かに。ラスト塩酸に、はい、塩酸に BTB 溶液を入れます。はい、お、分かりやすいですね、すごく綺麗な、はい、黄色い色に、ね、はい、変わりました。というところでね、はい、こういう風に色が変わりましたと。はい、じゃあフェノールフタレイン次行ってみましょうか。はい、はい、ではお願いします。はい、今度また水行きましょうか。水行きましょうか。じゃあ真ん中ですね。はい、はいはい、入れてみると、はい、振ってもね全然色は変化しません。変わらないです ね、 ね、塩酸行ってみますか。塩酸行きますか。これも、はい、塩酸でも変わらない。変わらないですね。はい、じゃあ水酸化ナトリウム、はい、行きましょう。おお、はい、それ変わらない変わらないときって、変わらないかと思いきやめちゃめちゃ変わるんですね。めちゃくちゃ変わりますね。はいはい、ちゃんとフェノールフタレイン溶液でよかったですね。よかったです。ただの水じゃなかった。違ったかもしれない、はい、でこのフェノールフタレイン溶液は、はい、アルカリを、ね、示す指示薬なので、アルカリだけ、水酸化ナトリウムだけ色が変わりました ね、 ですね。アルカリ性のみ反応する。そうですね。なるほど。じゃあ同じ水酸化ナトリウムは、まあ、アルカリ性、はい、なので BTB を入れると青色になると。そうですね。はい、塩酸は酸性なので黄色になって、うん、で水は中性ですもんね、はい、なので緑色になると。そうですね。つまり BTB 溶液は、どのアルカリ酸中性全部に色が反応するんだけれども、はい、フェノールフタレインはアルカリ性のみに反応するということですね。そうですね、はい、ということで、まあ、この性質が分かったかなと思います。はい、はい、次はですね、はい、こちらのマグネシウムね、入れた時の反応を見てみましょうか。はい、はいはい、じゃあ、まあ入れてきますね。はい、はい、水にマグネシウムリボンを入れます。はい、まあ、特に。そうですね、反応はしてないですかね。何もないですね、反応は、はい、では次は水酸化ナトリウム入れてみましょうか。はい、はい、水酸化ナトリウムにマグネシウムリボンを入れると、はい、これも特に反応はなさそうですね。そうですね、特に何も起きてないですね。はい、じゃあちょっと最後塩酸入れてみましょうか。はい、塩酸にマグネシウムリボンを入れると、おお、早い。おお、なんか、はい、なんか発生してますね。なんか発生しますね。モクモクしてますね。これはどういうことでしょうか。はい、これはですね、塩酸にマグネシウムリボンを入れるとですね、はい、これも水素を発生してマグネシウムが溶けてしまうということですね。うん、つまりマグネシウムリボンは酸性に反応すると。そういうことですね。なるほど、はい、では次はですね、はい、それぞれの電気が通るか通らないか調べてみましょうか。はい、はい、では次はですね、こちらのね、はい、ステンレス電極を水の中に、液体の中に入れて、はい、電気が通るかどうか確かめましょう。はい、お願いします。はい、でここの間、今ね、電極が離れているので、今は電気が流れてないですけど、もし電気が流れる液体であれば、この豆電球がついて、こちらの電流計が、ね、触れるということですね。はい、了解です。じゃあ水からいってみますか。はい、
はい、もう入れちゃっていい、あ、そうか、ちょっと待ってください、3ボルトくらいにしておかないと豆電球ぶっ飛ぶかもしれない怖い怖いいいですか、はい、じゃあお願いします。じゃあ水いきます。ほい、はい、あ、流れないですね。はい、豆電球もついてませんし、はい、電流系も触れてないですね。はい、ってことは、はい、水は電気が流れないみたいですね。ほう、はい、では次、はい、水酸化ナトリウム見てみましょうか。はい、はい、じゃあちょっと水酸化ナトリウムやってみましょうか。はい、じゃあいきますね。はい、どうでしょうか。おお、そうですね、光ってますね。光ってますね。そして電極の周りでなんか泡が発生してますね。そうですね。ってことは水酸化ナトリウムは流れると。はい、電気が流れるということですね。最後じゃあ塩酸いってみましょうか。はい、じゃあ塩酸いきます。はい、電気は流れるんでしょうか。いきます。はい、つきましたね。はい、流れますね。はい、ということで塩酸も電気が流れるようですね。はい、まあ、こんな感じでね、水溶液の性質をね調べることができました。はい、それではね、酸性アルカリ性の正体をね解き明かしていきましょう。はい、はい、こちらにね食塩水用意しました。はい、ろ紙を四角く切ったものをね3枚くらい重ねて、はい、こちら 5% のね食塩水に浸します。はい、でもう一つですね、こちらろ紙、はい、もうちょっと小さく切ったものですね。はい、ちょっと×印つけてありますけど、これをこれにですね BTB 溶液をつけます。はい、はい、そしてね色の紙、色のねついたねろ紙を作成しましょう。はい、ちょっとね濃いめにしておくと反応が分かりやすいですね。はい、こんなものを用意しました。これプレパラートを2枚セロハンテープで貼り合わせて、端っこにですね目玉クリップですね、はい、止めてあります。そうしましたら、この上に先ほどのろ紙を乗せます。食塩水が染みたろ紙をこちらに乗せます。そして目玉クリップで挟みますと。で今度は真ん中にですね BTB 溶液を浸したロシ、はい、色がついてますのでここに乗せます。あ、乗せます。よし、OK、はい、こんな感じですね。はい、でさっきね×がついていたところに、はい、片方にね、塩酸を綿棒でつけます。こちら側が塩酸ですね。はい、塩酸なので、BTB が黄色になると。はい、なので、はい、で、下の方ですね、こっちに、ね、アルカリ性の水酸化ナトリウムをつけます。はい、すると、はいはい、ちょっとあれですかね、見てると分かりにくいですけど青くなって、バツのところが、ね、青くなってます。うん、黄色と青になってますね。はい、黄色と青の、ね、点が打てました。はい、はい、でここに、ね、電源装置をつなぎます。はい、さあこれでね電気を流していきましょうか。はい、ではここでね電圧を15ボルトくらいかけていきましょう。はい、はい、でちょっとこのね点の変化を観察しましょうか。はい、はい、ということでね、塩酸がね BTB 溶液を黄色く変化させて、黄色く変化した部分が、はい、マイナス極に移動しましたね。はい、はい、逆に水酸化ナトリウム、ブルーに変化させた、はい、まあ、アルカリ性の成分ですね、はい、それがプラス極に移動していると。そう、ちょっとねこう移動している感じがしますね、ということですね。と、はい、いうことで酸性アルカリ性を示すものの正体っていうのはこれ何なのかっていうことなんですけど、はい、これまあ電気で移動するもの、はい、イオンってことですね。うん、はい、で塩酸の中は、水素と塩化物イオン、はい、塩酸の中は水素イオンと塩化物イオンがね、合わさったものですから、はいはい、水素 H プラスがマイナスに引き寄せられて、うん、はいはい、移動したということで、はい、酸性の正体は水素イオンだったということが ね、 そうですね、よく私酸のボスは水素イオンって言うんですけど、うん、まあ、水素イオンを持っていると酸性を示すということですね。うん、はい、そういうことが分かりましたね。はいはい、逆にこっちですね、水酸化ナトリウムの方は、はいはい、まあ、NaOH、はい、ナトリウムイオンと水酸化物イオンがあるんですけど、はい、OH マイナス、水酸化物イオン、うん、マイナスのイオンが
陽極ね、はい、プラスの方に引き寄せられたということで、はい、アルカリの正体は水酸化物イオンだったということですね。そうですね、水酸化物イオンを持っていると、うん、アルカリ性を示すということですね。はい、ということでね、はい、まあ、小学校の頃から疑問だった酸性アルカリ性って何だろうっていうものの、ね、正体がね、こうやって電気を使うことで分かりましたね。はい、ではちょっとね、酸とアルカリを混ぜた時の変化、はい、ね、どうなのか見てみましょうか。はい、見ていきましょう。はい、じゃあこちら今ですね、水酸化ナトリウム水溶液ですね。はい、はい、なのでこちらにフェノールフタリンがあるんですけど、フェノールフタリンを加えると最初に言ったように鮮やかな、はい、結構綺麗な赤色になりましたね。なりますね。はい、はい、でここにじゃあ、はい、はい、先生、酸を加えて、はい、これが透明になったら中性ってことですから、はい、もうあんまり入れすぎると酸性になっちゃいますけど、そうですね、中性と酸性分かんないですからね、色が、ね、はい、じゃあぴったりこれを入れたら透明になったっていうところを目指して入れていってください。これはやりすぎた場合はまた水酸化ナトリウムを足すっていうことになっちゃうわけですね。そうですね、はい、そうしなくちゃいけなくなりますので、じゃあちょっとずつ、はい、で混ぜながらいきましょうか、はい、これ混ぜながらいかないとね、すごい全然ね、混ぜるといきなりもう透明すぎたということもありますから、ね、あ、なるほど、はい、まだ結構いけそうですね。全然いけそうですね。おっと、まあ予想だとこのビーカー溢れないかなってさっき思ってました、はい、結構ですもんね、量がね、同じくらいの量かもしれないですね。あ、あ、あ、まあいいですかね。大丈夫ですかね。はい、はい、ちょっと怪しいですけど、まあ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 、はい、大丈夫かなまあちょうどね、透明になりましたので中和されましたね。はい、はい、じゃあこれでね、どうなってるのかいろいろ調べていきたいんですが、はい、では今中和したね、液体をここのスライドガラスに一滴吸い取っておきます。ではね、これを観察ではこれを乾燥させてですね、顕微鏡で観察してみましょう。はい、強制乾燥を、はい、では乾燥したので顕微鏡で観察してみましょう。はい、おお葉一さん、やばいっす。来てますか。来てます。あ、本当ですか。いろいろ来てます。これやばい。いい声出ましたもんね。これはね、予想以上。あ、本当だすごい、中和の結晶、めちゃめちゃ綺麗になってる。ぜひみんな実験していただきたいですね。これはすごいですね、本当によく出てる、ね、すごい綺麗。うわ、え、これ超綺麗。ちょっと一応倍率上げてみましょうか。はい、うわやば、え、何これ。いや、ちょっと待って、アート見て、何ですか。めっちゃアート、自然の作るアート。あ、すごすごっ、めちゃめちゃよく出ましたね。ね、めっちゃ綺麗。え、これもう一個いけるのか。うーわ、マジかマジか、これすごい、もう来てますわ。来てますね。マイクラのダイヤモンドの層がそこら中にあるそれテンション上がります ねめちゃめちゃテンション上がるやつ。やばいっすよ、ほら見てください。あ、いいですか、はい、マイクラのダイヤモンドソードだ。本当だもう宝の山じゃないですか。本当すごい。あ、こんな感じで出るんです ねすごい綺麗になってるいや、今のね、中学生はね、すごい、いいですね。こんなものが見れるような実験をね、ちゃんと開発して教科書に載せてくれるなんて、はい、そうですね、ね、学校でできるかもしれないし。そうそうそう、でもちょっとみんなに見てもらいましょうか。ちょっと見てもらいましょうか、はい、ちょっとじゃあカメラをこちらにね、取り付けて見てみましょう。はい、はい、ということでね、はい、まあ、いろいろ結晶見えましたけど、はい、あれはね、水酸化ナトリウムと塩酸が中和された時にできた塩と呼ばれるものですね。塩ですね、はい、はい、というね、塩化ナトリウムですね。はい、はい、これちょっとややこしいんですけど、このさっき酸のボスが水素イオン、はい、で、アルカリのボスが塩化、あ、水酸化物イオン、はい、なんですけど、その残った方ですね、うん、残った方がくっついたものが今回は塩素イオンと、うん、ちょっと
塩化物イオンとナトリウムイオンが残ったら、はい、それがくっついたのが塩化ナトリウムとして出てきた、はい、それが塩と言われるやつです。そうですね、酸とアルカリを混ぜ合わせてできた残ったものを塩と呼びますね。そうです、はい、はい、ね、すごい綺麗な結晶が見れましたね。そうですね、うん、